売をされる選手と助手以外は立ち入りを禁止します。選手の皆さんであっても出番がまだ遠い方はトラウローチより駐車場側、駐機場側で待機してご覧ください。機械名はトッピーズパックです。順番だけ言ってください。で、僕はこうですね。はい。で、小さい声で順番に。で、あとダウン、フィニッシュ、佐藤さん。それで佐藤さんがフィニッシュはそれで僕が。そう。2週ぐらい様子見ましょうと出してくれてね。時間いっぱいあるから。フェルセーフはこの後でいいですか。はい。置いてから。8の字エンジンかけたらすぐ一緒にやるんで。
怖いんだよね。そうだね。車でズームしてね。